またまた関宿にやってまいりましたよ。で、この関宿を通って、で、また国道1号に戻って、で、鈴鹿峠を越えていこうと思います。ここがね、関宿です。前も来ましたけどね。はい、関宿を通ります。宿場町もね、いろいろありますけど、その場所場所によってなんかちょっと感じが違いますな。何、みんな日本人なのかな。はい、関宿です。東海道だよね、ここは。中山道じゃないよな。でした。よっしゃー。というわけで、関宿を行ってまいりました。よいしょ。二輪車の人を押してください。はい、押しました。ここから一方通行ですかな。ってことは野営なしやな。鈴鹿峠だと思われます。いやー、すごいね。一方通行ですと。いいね。
歩してるのね。よー、いいね、いい感じ。鈴鹿国定公園。へえ。一方通行ね。こっちの方が景色いいのかな。よっしゃ、行くぜ。さあ、八重が来るか。知れませんが、ここの土地、妹南、朝倉南、すごいよね。お高さんに寄ってみます。エマ通りって言うんだね、ここはね。何を売ったの、船寿司。通ったけどね、いまいちこれといって糸切り餅をね買いたかったんだけど、今日はね荷物が多分入らないのでやめときます。残念、バイバイ。